ページ。読んでいる人は気がつきません。でもページはめくられる時のわずかな風に一瞬目を覚まして見るのです。心の中のふるさとの二度と帰れない林を、風にそよぐ緑の木々を、立つという形に輝いている自分たちの姿を、人が200ページの本を読むとき、ページは100度も見るのです。自分の目ではなくて、なぜかもうそれしかない自分たちの目で、人ごとのように